国際的なモータースポーツの拠点として知られる富士スピードウェイが今注目されています。なんといってもさ、はい、アクセスが良くなったことでモータースポーツのファンはもちろんなんだけど、うん、誰もが気軽に行けるようになったのよ。ただレースを見に行くだけじゃないんですね。そう、イベントもいっぱいやってるんだけど、うん、楽しい体験ものもたくさんあるんだよね。ケイさんみたいなプロじゃなくても楽しめるんですね。いや、ゆうちゃんもね、ハマると思う。富士スピードウェイには東名足柄サービスエリア内に開通した足柄スマートインターチェンジからおよそ15分、とっても便利になりましたね。ゆうちゃん、はい、富士スピードウェイ着きました。はい、でも今日富士山見えないですね。そうなんだよ、これゲート入ってずっと左に上がっていくと、うん、富士山に向かって走っていく感じでかっこいいんだけどね。でも行ってみよう、はい、楽しいから。1966年にオープンした富士スピードウェイは国際レースが行われるサーキットとしては世界でも有数の高速サーキットです。ゆうちゃん、ここがさ、はい、ホームストレートなんだけど、はい、富士スピードではこのストレートが長いのがね、最大の特徴なんだよね。長い、そう、速い、ケイさん、すごい。そうでしょ、すごい迫力ですね、うん、ここはやっぱりケイさんに走ってもらえますか。すごい、Kさんの凄さをここで体感。このコースでの体験走行は一般の人でもできるそうですよ。ゆうちゃん、はい、富士スピードウェイはねカートコースもあるのよ。イエーイ、カート回ろう回ろう回ろう。はい、じゃあ今日はゆうちゃんが運転手。なんで私が運転手なんですか。いいじゃん、これタンデムだから横で教えてあげるから。本当ですか、うん、よし、じゃあ行ってみよう。ゆうさん、はい、あれ、ゆうちゃん演奏したよ。ゆうちゃん、何が、エンジン止まっちゃったよ。何もしてないよ。ま、何はともあれゆうちゃん楽しそうですね。うわすごい、まばたきしてるよ。こちらには体感型の恐竜アミューズメントパークもあるんです。びっくりしたね。ゆうちゃんどうだった。レーシングコースケイさんの隣で体験できてすごい興奮しました。やっぱりモータースポーツはやってみるこそ楽しいね、うん、この番組はもっと安全にもっとスムーズにネクスコ中日本の提供でお送りしました。小田原厚木道路をご利用のお客様へ、専用アプリから登録し対象日時にご利用いただくとクーポンをプレゼント。詳しくは小田原厚木道路リニューアル講師を検索。次回は伊勢原の渓谷でマス釣り。